夏の祭り、それはリトルデーモンたちが集いて崇め奉る堕天使を招き、その供物を捧げる夜の宴。そして今宵、教訓の証として送られた満月模様の水晶玉を手に、この堕天使ヨハネは闇の儀式によって新たな力を呼び寄せるのよ。え？何？これは水晶玉じゃなくて水風船でしょ？いいじゃない、ちょっと嬉しくてテンションが上がっちゃったもん。私不器用ってわけじゃないんだけど、金魚すくいとか射的とかあまり一回で成功したことがなかったの。でもね、これは一回で釣り上げたのよね。すごいでしょ。手に取った瞬間、思わずガッツポーズしちゃったんだから。きっとこれは前世から定められた宿縁。この水晶玉はこの堕天使ヨハネの元に来ることが最初から決まってたのね。とりあえずこれは持ち帰って部屋の一番いい場所に飾ってあげるわ。人混みにぶつかって割れたりしないよう気をつけないと。で、あなたも欲しい？この絵柄の水風船じゃなかった、水晶玉が気に入ったの？いいでしょう。だったら私が釣り上げてあげるわ。今夜の堕天使ヨハネは魔力が全開、不可能さえも可能にしてみせる。それじゃ早速行きましょう。どんな模様でも、たとえ大きくてもしっかり手に入れてみせるから楽しみにしてなさい。